いろんな画面の向こう側の皆様、ご機嫌いかがですか？還暦バツイチプラス7、67歳のバツイチおじさんでございます。本日は令和7年10月18日土曜日、私は北海道釧路市大川町2-5にございます釧路センチュリーキャッスルホテルにて開催されました北海道釧路市釧路鳶土木工業組合創立60周年記念祝賀会に大変光栄なことにお招きをいただきまして出席させていただきました。本日の祝賀会も盛会のうちにお開きとなりまして、午後の8時、夜の8時からはですね、釧路川リバーサイドからお祝いの花火の打ち上げがございました。今私がおります釧路鳶橋のすぐ近くにはですね、大型ビジョンが設置されておりまして、そちらからは釧路鳶土木工業組合創立60周年記念の映像も映し出されておりまして、動画の最後にそちらの方もご覧いただきたいと思います。それではお祝いの花火の打ち上げ、最後までたっぷりとご覧ください。
皆様最後までご視聴いただきましてありがとうございます。よろしかったらチャンネル登録、メンバーシップ登録、グッドボタン、コメントなどお願いいたします。還暦バツ1プラス7でした。また次の動画でお目にかかりましょう。バイバイ。